待て待てよ。ああ偉いね。待てよ。待ってね。よし。どう？初めての味。うん。あと恐る恐る食べてる。なんじゃこりゃって感じ。他のものも恐る恐る食べてほしいね。そうだよね。そこが気に入ってんの。クリームより。